これをツイッターでツイートして、こうして、こうして、こうじゃん？画面がちっちゃいね、やっぱり。あ、コンってことで。あ、でもやっぱり音ちっちゃいな。ただこれやると、マムちゃんいらっしゃい。これ音でっかい？あ、コンってことで、ライブグラスさんいらっしゃい。結構、バーが、いってんね。このフェンス怖いわ。結構ね、音のメーターが振り切ってんな。結構音のメーター振り切ってるように見えるけど、どうなんだろう。まあ多分大丈夫でしょう。あ、コンテリってことで、タニゴンさんいらっしゃい。僕が救世主になるのかも。今日はね、エイペックスちょっとやってみたいなと思って。エイペックスをね、やってみるんですけど、まあ、誰か一緒にね、ランクいける人がいたら、行ってみたいなとも思うんですよね。ランク上げたいなっていう気持ちもまあ、なきにしもあらず。まあ実は今日これをやるか、スプラトゥーンをやるかで迷ったんですけど、ダウンロードだけしてスペック足りなくて設定下げてもっさりしてるのでやめました。なるほど。諦めましたか。なるほどな。まあそういう人もいるのか、やっぱり。スペックか。ポツってことでマグネいらっしゃい。どっちもやろう。2回コードじゃん。なんだって行くぞ。2回コードをね、追いかけもしたい気持ちもないこともないし。ここから見えない。こっちか。グラップルを使うよ。あ、これあれ3回行動はさすがに時間が足りないのでは。
今ひたすら M 練習というか M 練習とパスパのこの動きの練習してますね。今現在ね。グラップルを使う。ああミスった。ジップライン射出完了。なんかこういう動きもあるらしいですね。なんかね、上手い人たちはね、なんかこのグラップルの上で普通に戦ってましたよね。あ、ミスった。ここね、僕の練習場ですね、グラップルの。グラップルを使用。よし、誰もいないし、まあ、まずは、戦っていくか。エイペックス上手い人ってなぜかエイペックス上手いよね。確かにな。エイペックス上手い人、なぜかエイペックス上手いんですよね。本当に。なんでかよくわからんが上手い。まあ、パスファーはね、普段使わないんですけどね。練習してるけど。充電されたみたい。フェンスを立てる。普段は、なんかワットソン使ったりとか、あんな感じですね。コイル全然できないんだ、僕。あんまりね、こういう、まあ、スプラトゥーンもそうですけど、あんまりこういったゲームやってなかったんで、行くか。あ、お疲れ様です。コンテリーってことで、ムービンさんいらっしゃいませ。コンテリー。ムービンさん、この後、あれですよね。あつ森配信されますよね。ということで、どれやろうかな。トリオだったらまだいいかな。一応ね、誰か一緒にやってくれる方がいれば嬉しいなっていう感じの配信です。視聴者参加型。いればね。タイトルにつけときゃよかったなと思ったけど。これ T。あ、村長だ。私が必要なんでしょう。行きましょう。みんなパスファで行こう。楽しもほら、私を止めてみなよ。昨日は楽しかったね。村長がなんか言ってるぞ。楽しかったね。今回の今も募集中なんで、もう村長もしよかったら一緒にやるかい？やべ、このレースの人と仲良くなれそう。う。やった僕がジャンプマスターだ。やった、僕がジャンプマスターだ。ここに着地するのがいいと思う。これ、行くか。さあ行こう。楽しいうわ楽しいこの人長距離落下だ。
プレデターのモヤモヤがついてる。敵がファーストキルをゲット。敵を確認した。攻撃。やべやべ、一人落ちてるわ。え、気をつけて。わ、ナイス。リロード。敵がダウン。今日ちょっとできないんじゃよな。敵を倒した。そっか。委託しないから頑張って。わあ、すげえ。大丈夫。最後の一人を仕留めた。また一つ勝利に近づいたわ。ありがとう。医療キットを発見。リロード中よ。ボディシールドを発見。レベル2ね。拡張ライトマガジンを発見。レベル2ね。すごいいろいろくれる。ありがて。ヘビーアモを発見。回復中。でも警戒はしてる。故障箇所を修理中。ライトアモがいる。ライトアモを発見。シールドをリチャージ中。ショットガンボルトを発見。レベル3だ。あと1分でリングが動くわ。まだ距離がある。あ、落ちちゃった。グラップルを使うよ。リングはかなり遠い。残り時間は多くない。ウィングマンとセンチネルは勇気ある組み合わせ。確かにな。あ、これ。拡張ライトマガジンを発見。レベル2ね。これいらないもん拾いすぎか。あれ、なんて言ったっけ、ライトか。いや、でも味方、あれだしな。マップ的にちょっとな。誰かそこにいたのね。警告リング閉鎖中。マップを見て。リングが縮んでる。 R301 を発見。いや、でもライト被るのはな。シールドをリチャージ中。さっき捨てちゃったな。ポップアップを発見。チョークよ。チョークか。ピースキーパーを発見。うわ。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ降下。これ何？ピーキー持つか。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2ね。注射器を発見。あ、でもピーキーよりこれがあるからこっちにしとこうか。グラップルを使用。
あ、やべ。危ねえ。落ちるとこだった。こぼれがないから見とくのもありか。いや、微妙。向かってんな。行くぞ。待ってくれてる。ありがてえ。敵の姿を確認。やるか。どこで見えなかった。下か。シールドをリチャージしないと。あテルミットグレネード行くぞ。シールドリチャージ中。リロード中よ。フラグを投げる。ー、怒ってんな、真下で。敵の姿を確認。リロード中。シールドをリチャージしないと。いった。で、シールドをリチャージ。グラップルを使用。シールドリチャージ中。リロード中よ。手当てする。フラグを投げる。下がってるかな。左上がってったかな。うわ、びっくりした。友達が俺らを倒しに来たよ。別部隊だ。空間転移。こっちにいいものがあるか。いやー、これ完全に囲まれてましたな。ポップアップを発見。セレクトファイヤーに。残り1分。リングは遠くない。弾数がすげえ心もとない。バッテリーがないんだよな。バッテリーしかないんだよな。リングは遠くない。残り45秒。やべ、降りちゃった。シールドリチャージ進行中。助かる。ライトアンボを発見。もうありがてえ。すでにリング内よ。チャージライフルを発見。医療キットを発見。
持つんならチャラの方がいいよっていうケアパッケー話か。ジ交換。前で飛ぶ準備はいい？僕はちょっと早かったかな。この辺りにスナイパーがいる気がする。スナイパーがいる気がするっていうことは見られてんだよな。見つかった。撃たれてるわ。攻撃を受けてる。シールドをリザーいってあっちに敵がいる。ラウンド3、リングのカウントダウンが始動。いるな。え、いないか。ライトアームを発見。ありがとう。スコープを発見。中距離をね。いる気がするんだよな。うん。こっちを探索し、あっちに標的。あれか。撃ってもいいことないよな。じゃあいってないのか。ワンチャンここ外れる気がするんだよな。こっち貼っといてもいいか。標的を発見。登っていったな、あいつら。あっちに敵よ。警告、リング閉鎖中。よし、リングの中で。ケアパッケージ輸送中。あそこに敵がいる。ケアパッケージ交換。やるか。絶好のポイントだよな、あいつ。いや、超打ちてー。打つか。報告、新しいキルリーダーが生まれました。ここのやつ横取りできそうだったな。気をつけて。新しいキルリーダーが次のエリアか。ラウンド嬉しい。 4、リングのカウントダウンが始動。見つかった。攻撃を受けてる。グラウンドを投げる。リロード中だ。シールドをリチャージしないと。ヘルミットグレネード行くよ。お待ちかね。ジップラインの時間だよ。あ、これはあれか。やべ、逃げるのなしだったかな。ボディシールドをうわ発見。レベル4ね。
やば、ありがてえ。ボディシールド発見。レベル3ね。めっちゃ撃ってんな。バックパックを発見。レベル2。警告リングのここにスナイパーボーがある。すでにリング内よ。敵が近い。攻撃中。色。敵がダウン。うまっ。キルリーダー撃破。敵を確認。敵をダウンする。リロード中だ。もう一人ダウンさせた。うまっ。チャンピオン撃破。チャンピオンを倒した。最高だね。ラウンド5。リングのカウントダウンが始動。聞いて。あっちを防衛中よ。敵を確認。残された部隊は2つだけ。行くね。あと1分。リングは近い。グレネード持ってくればよかった。よかった。リングあは近い。の一帯を偵察。残り1分を切った。あ、やべ、入りきれなかった。残り30秒。リングまでもうすぐだ。敵がダウン。ダウンさせた、うまっ。敵が近い。ダウンダウン。敵の姿を確認。いや、別がおるやん。グレネードがないのかな。中入るべきじゃなかったかな。ごめんなさいって感じだわ。すげえ戦士。あ、正体。初めて招待された。でもこの人、プレデターあれでも、キル数5だったのにプレデターっておかしくねってちょっと今思ったんですけど。そんなことはないのかなさすがに。村長のコメント。村長の新たな伝説が生まれたしね。今ちょっとできないんだよなーって。村長ね、昨日、なんだっけな。村長何があったんだっけ。きっとゼロキルプレデターなんだよ。ね。すごかったね。いやでもバンバンキル取ってたし、あれ多分サバかもしくはワンチャンチートっていうのもあるのかな。まあでも勝てなかったし、チートのせいも薄いのかな。あ、でもあれか。一人がすぐ抜けたってことはもしかしてチートだったのかな。なんだっけ、村長ね、昨日伝説生んだんですよ。普通に。なんか敵と交戦状態の時に、目の前で味方がダウンして、敵がすぐ真隣にいるにもかかわらず、その敵に気づかずに味方の補正に入って殴り殺されるっていう伝説をね、昨日生んだんですよね、村長。村長が回復する時の僕の言葉は、
違う、村長それじゃないっていうのは言ってましたけど。どうしようかな、なんか、一人でやるのもな。しばし離席してましたって。終わった。ちょうど終わったとこなんですよ。どうしようかな。一人でエイペックスはちょっとな、あれなんですよね。うわー、ってことでパパだ。ワンチャンね、スプラトゥーンっていうのもあるんだよな。スプラトゥーンという手もね。今のランク何やってんだろう。エイペックスか、スプラトゥーン。ここで今、タイトルも何も変えずに、おっと、やべ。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 スプラも焼き。やべ。スイッチ起動したのか。そっか、これ音入っちゃうんだ。って。これね、スイッチの、起動音が入るんですよ。エイペックスは一人じゃちょっとなーと思って、しょんぼりしてるんですよ、今。その点、スプラトゥーンはね、まあ、ランクマッチって言ったら基本一人なんで、ワンチャンスプラトゥーンもありだな。エピックス疲れして飛ばしてるわ。あー、なるほどね。スターバンド。その点スプラトゥーンはいいよな。最後までチョコたっぷりだし。その点スプラトゥーンはいいよな。基本的にシングルマッチしかないし。ロケットリーグも、この、エイペックスも、なんか、やっぱり3人組んで入るのが当たり前みたいなところあるじゃないですか、やっぱり。3人でやるからこそみたいな、そんなとこがあるんで、ちょっとなぁ。よし。スプラにしよう。スプラにしよう。これな、突如としてスプラトゥーンが始まる。スプラ来た。スプラで一戦、ランク、ちょっと見てから行こう。こいつ、エーペックスやりたいとか言いながら、スプラトゥーンやっとるぞってなる。なんだこれ。テス
あ、そっか、今、スプラトゥーンは、基本的に、なんだっけ、無料プレイになったのか。スプラの時間だ。うわマヨネーズ派か、ケチャップ派かみたいな。どちらがいいか。単体で言えば断然マヨネーズかな。まあ、カロリーの話で言うならケチャップかな。スプラに変更になりました。今ガチヤグラだ。あれこの前もヤグラじゃなかった？アーカイブで鼓膜するやつね。急に変わるからって。バケツスロッシャーが強かったので、バケツスロッシャーでちょっと今回行きましょう。場所は、アクアマリア号と、スメシワールド。まあ、なんとかなるやろ。こいつ、急にスプラトゥーン始めやがったぞ。音これ大丈夫かな？ゲーム音大きい。ちょっと大きいな。多分このぐらいか。B プラ、B プラ、B マイナス B プラ。なんか、スプラトゥーンでいうところのこの B 体っていうのは結構魔境らしいですね。B 体を抜けることがなかなかできないという方が多いらしいです。結構近距離が多いな、相手。うわ、相打ちした。カモンって言われた。この人か。いて。この人下がってるけど、うわ、痛い。痛え。この人飛べそう。いや、これ危ないな。後ろに一人入ってきてる。
てー。僕死んでばっかだな、これ。いけー。さすがに許されることじゃなかったようだ。おー、ナイス。これ結構働いたのでは？やっぱりこのバケツスロッシャーの上からの圧が半端ないよね。まあ一番下だけど。このバケツスロッシャーの上からのバシャバシャと、あと、この、何？スパチャじゃなくて、なんて言うんだっけ。スーパーチャージじゃなくて、スペシャルか。スペシャルの、この、広範囲攻撃ってなかなか強いですよね。エイムもそんなにいらないし。相手長射程いるな。長射程と短いのが結構。あの長距離をなんとかしなきゃな。いてっててて。あのボールドマーカーがなんとかしてくれれば。地雷を倒した。こいつ地雷か？あ、結構後ろ取ってるな、味方が。こっちやな。で味方がクソ強い。やべ。じじいこれは圧勝でしたね。なんか、味方がなんかすごい後ろに回ってて、もう、余裕のよっちゃんでしたね。
12キルしてる人がいるもんね。強っ。ランクアップ。これ、まあでもランクアップしてからは今後は順当にこう上がっていく感じなんですよね。多分ですけど。この10、13、12、10とかで普通にいる人たちってやっぱり強いんだろうな。10とか特に強いんだろうな。だって、ランク、違う、C マイナス、違う、いいのか。C マイナスの時に、10で上がってきて C マイナスで、ぼちぼちやってすぐに B に上がってるわけですからね。ランクが1個上がるよりも早く、その、ランク、違うな。この B とかの、あれが、レベルが上がるよりも早く、ランクが先に上がってるわけですからね。本当に上手い人は飛び級みたいなのありましたよね。ね。いて、嘘、やられた。戻した。いや、これは飛ぶの危ないんだね。いて。いて。ナイス玉忘れてない気のせい。ナイス玉はね、今どこを押していいか分かんなかった。痛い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 。あいつら全員、もしかして相手ほとんど、うわ、相手ほとんどあれだわ。なんだっけ、ローラーだ。やばい。いっけー、誰か頼む。いや、これ、やばいな。あそこの人、長距離の方、あんまり、でも機能してるな。でもこっから奪い返さなきゃいけないね。ああ。いや、あいつらずるいわ。いや、死んでんな。殺せ殺せ。前線維持。見ていや、これ厳しいかな。でもまあ、まだまだ。うちの方、もしかして塗り弱い？なんか一人倒した。うちの方もしかして塗り弱い？そんなはずはないんだかな。プライムだっけ、長距離が、なんとか敵を殲滅してくれたら、長距離だし、いった！なんやボムは、トーピード。
この人が飛べる位置にあればな。じゃあダイナモだ。ダイナモは強いって。あと1なんだよな。あと1気合で乗ってくれたらな。痛い、横からも来てる。ダイナモの上からのバシャバシャがクソ強い。終わった。負けた。ダイナモずるくない？ダイナモの上からのバシャバシャやばいわ。1カウント負け。キルは結構取ってんだな。ダイナモずるいわ。長距離の人がダイナモ狩れたら一番良かったんだけど、多分届かなかったんだろうな。プライムやっぱりスプラトゥーンをやる。で、まあもう1時間になるんで、これ次ラストにしましょうかね。うん。3ダウン、相手1ダウン。こりゃまずいな。後ろいるわ。とっさに後ろに振り向けなかった。これやばいな。あ、でも倒してんな。あ、狙われてる。あれ、誰もいない。
2人倒した。これ3人乗ってると早いんだな。終わった。これ、人数乗ってる分、その方が早くなるんですね。チェックポイントに到達した時って。おー、これで、落ちても確か、このライン越えてたら、B 体で止まるってやつですよね。フィニッシュのクラウド。よし、まあ今日はこのぐらいにしとこう。この後もしかしたら追いかけ配信するかもしれません。ということでね、来てくださった、パパと、タニゴンさんと、笑い袋さんと、ムービンさんと、マムちゃん、ありがとうございました。ではでは、おつてり。あ、皆さんがいた。おつてり。今日はこのぐらいで許しておつてり。ま、今日はこのぐらいで許してやろうかな。